創業から100年以上、代々受け継がれてきた伝統の技が織りなす革新スイーツとは、ワクワクドキドキ魅惑のおやつタイム。名古屋市西区の円頓寺商店街から少し離れたところに、今年4月に対面販売のお店がオープン。売っているのは生ふみたらしと生ふまんじゅうって、おふが大好きなの。ここは明治10年創業、生ふを専門に扱う富龍商店。その4代目を担うのが三輪健一さん。こんな店構えてやったのは初めてですし、業務用の商品がほとんどでした。四季折々の花や野菜を表した花ふや、上品、大小さまざまな手まり麩など、料理を彩る生麩を仕出し屋さんや料亭を中心に卸してきました。綺麗。全てが職人による手作業で、140年以上変わらぬ製法を守り続けています。手間かかる。ごまかしたことはやってないと思いますし、味変わったと言われるのも嫌だったもんですから、原材料王道のものをずっと使い続けてるっていうんですか。伝統を守り続けてきた富龍商店にも、去年コロナの波が押し寄せていました。売上がやっぱ飲食店さんは全然ないですから、ってことはうちの商品も動かなくなって、休んで若いでもしょうがない、なんか売ったらっていう話で立ち上がったのは、三輪さんが信頼する職人たち。皆さんに生麩のことを知ってもらいたいっていう気持ちは強かったんですけど、コロナになってそれをさらに感じるようになって、まあ、自分たちでも生麩のことを知ってもらえるように何かしていきたいなっていうので、経費を抑えるためお店の一角を使い、自分たちで改装、家庭で使いやすいように新たなパッケージで生麩を用意。すぐ食べられるよう生麩まんじゅうの販売も始めました。生麩の原料って結構シンプルで、まあ、グルテンともち粉と、やっぱり昔ながらの製法で作っているので、すごい皆さんには懐かしい味って言って反応というか、あ、変えてないのがいいんだなっていうのは再認識。もちもち感がたまらない生麩の生地に、老舗和菓子店にお願いした上品な甘みのあんこ、昔から仕出し屋さんで愛用されてきた定番の生麩まんじゅうに、シンプルな白い生地にゆず味噌あんを包んだ新たな味も、ゆず味噌、そして簡単にこう手に取ってもらえるようなキャッチーな商品みたいなのがやっぱり欲しいなと思って、今回一から開発したのはみたらし団子。生麩で配分とかは随分試作はしましたね。どうしてもこう、うちの生地を醤油だれみたいな塩分がつくと硬くなる傾向があるので、ふわふわもちもち、そういうところを探したって感じですかね。タレは愛知県産の白たまりと鹿児島県産きび糖を使用。厳選した素材を1時間かけてじっくり煮詰めるこだわりぶり。団子は焼き色をつけて香ばしさをプラスし、透明なカップの中へ。そこにタレをたっぷりと。味はもちろん、見た目にもこだわった生麩のみたらし。なんかすすしげ。ね、かわいい。もちもちで美味しいです。なんか新食感でした。さっぱり食べられますよ。この珍しさと可愛らしさがインスタでも話題沸騰中。生麩の商品開発は今までしてきたけど、生麩を使った商品の商品開発っていうのは本当に初めてだったんで、リピートで美味しかったからって言って買いに来てくれる人とか見ると、もう本当にみんなに握手したいぐらい、今できないけどありがとうって。続いては
愛知県岡崎市で明治44年から続く和菓子店大宮本舗。すごいね。随所に創業当時からの趣を残しています。ああ素敵な。近所なのでもう生まれた時からずっと週一ペースで。優しいんですよ、なんか味が優しいんですよ。代々受け継がれてきた素材や製法で一つ一つ丁寧に作られています。うん、綺麗。綺麗ね。現在4代目としてお店を切り盛りしているのが3人の兄弟。ほう。あれなんですよ、3人揃ってやっと1人前なんですよ僕は皆さんを見守るお兄さんですよ。作ってんなあ、売ってくれてるなありがとうっていう、そういう感じですね販売促進や経理を任されているのは次男義弘さん。妹の舞さんは店頭で接客を担当。一番最前線でお客様との声を直に聞いて、もう私に会いに来てくれるお客さんを増やすことをやってます長男の秋則さんは高校卒業後に名古屋の老舗和菓子店で修行。現在はお店のお菓子全般を担っています。三本の矢。うん、すごい。古いものの改良、改善すべきところは改善したり、新しいものなるべく取り入れて最善を尽くすように。古くて新しいって感じですかね。果物の果実と果汁のジュレを入れ込んだフルーツ水まんじゅうに、涼しげ。このカラフルなお菓子は凍らせて食べるくず餅バー。和菓子とは思えないちょっと斬新な組み合わせになっています。これは面白い。うん、食べてみたい。伝統を守りながら新たなものにも挑戦する精神は父康介さんから受け継がれてきました。和菓子屋ではなかなか新製品変わった味というのは作れるもんで、和洋折衷は今までない。18で高校卒業してから菓子専門学校で卒業してからは洋菓子屋さんに約1年か修業して。康介さんのアイデアで25年前に生み出したヒット商品がこの夢大福。中に包まれているのは洋菓子からヒントを得たムース状のクリームのみ。へー。へー。外のお餅は和菓子の技術を駆使し極限までふわふわに仕上げた羽二重餅です。口の中に入れてとろけるように柔らかく、だから手作りでないとあのあれは出ないので。あ、真骨頂。ふわふわの餅とクリームが口の中でスーッと溶ける感覚は唯一無二。たっぷり食べたい。長男秋則さんが考案した新たな味も加わり、夢大福は常時10種類を用意。あら、かわいい。ネット販売もしているので、お取り寄せ可能です。夢大福めっちゃ美味しい。すごいふわふわですよね。他にないっていうか初めてのっていうか。この看板メニューの夢大福をもとに3兄弟が力を合わせて新商品を開発。先月数量限定で販売したところ即完売。この後 SNS で話題の映えるスイーツが登場。愛知県岡崎市で110年以上続く和菓子店大宮本舗。3代目の父康介さんが考案したヒット商品夢大福をもとに4代目の3兄弟が新商品に挑戦。今流行りのマリトッツォっていうものがあるっていうのをちょっと見聞きして、うん、うちの夢大福クリームめっちゃ使っていろんな種類で展開したらちょっと目立つんじゃないかと思いましてですね、うん、ふわふわのパン生地にたっぷりのクリームを挟んだ SNS で話題のマリトッツォ。これに夢大福を掛け合わせ和菓子バージョンで新メニューを売り出したいと次男義弘さんが兄に持ちかけたのが今年の春。うん、名前からしてもうね意味わかんないし、ちょっと分野が違うもんで。そうですよね。職人である長男秋典さんは乗り気じゃない。兄を説得しようと動いたのは妹の舞さんでした。うん、お兄ちゃんもう忙しい状態がずっと続いてたんで、これ以上お兄ちゃん負担にかけるのもあれだしなって、後回し後回しってなっちゃうぐらいならもうやったれと思って、
それでちょっと試作を。自宅で試しに生地を焼いてみては兄秋典さんに食べてもらいアドバイスをもらう作戦に、うん、こうしたいああしたいってのをお兄ちゃんに頼ってでだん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 乗せて。さすが妹。家族でアイデアを出し合ううちに職人魂に火がついた秋典さん、長年の経験で生地を完成へと導きます。加えたのはなんとお餅。プロの技。実は人気のどら焼きにも餅を練り込み独特の食感を生み出しているんです。へー。この生地をベースに配合を見直しました。もともとは餅どらでマリトッツォやるつもりだったんですけど、クリームとの相性が悪くて、そのままだとちょっと餅の食感が強すぎるんで、卵を多めにして柔らかさも出します。目指したのはもっちりしていながら口どけも良い絶妙なバランス。まあ思ったようなものができたんですね。この生地にたっぷりの夢大福のクリームと、さらに4分の1にカットした夢大福そのものもこっそり忍ばせました。クリームが溶けた後にもう一味餅の食感がもちっとしたのが残るといいなと思って。完成したのはその名も夢トッツォ。予約して買いました。お得感がありましたね。皮と相性がいいから、うんうんうん、もう一回食べたいです。先月の販売で反響がすごかったので、今月再び数量限定で販売決定。必ず予約をお忘れなく。